れでは最近出ました、ピコックリロ498の方を、紹介したいと思います。こちらですね。このような足が、ついております。ここでこう2段的に、深さが調整できるんですね。で、こちらのところに引っ掛けるフックがありますので、こちらの方を、